みんなお待ちかねのにゃんこの時間だよ。ははは。一旦諦めてたんだけど、なんとかしました。今回いろいろやるので、倍速多めに行きます。結構無茶が多かったんだけどな。にゃんこんぼはにゃんこ軍団。先週はこのステージ勝てませんでした。1週間の成果の見せどころだな。今と嘘つ力が低いので、周回は無理ですが、猫本と猫缶を回収するため挑戦です。統率力120ってバカにならないんだよな。レベル20のキリンでは押し勝てませんが、結構頑張りました。本来なら大狂乱のライオンを走らせるだけでも、余裕なのにな。まあプラスのついてないキャラではどうしても限界があります。それでもキリンは強いんだな。本命はジェンヌさんとムートに頑張っていただきます。ニャンチケも入手の仕方を変えたいのですが、クリティカルが必要なので今は無理です。猫缶回収も頑張らなきゃガチャ回せないぜ。あとお宝集めが難航しますから、どうしても初期は猫缶を統率力回復に、回す時があります。レベル20とハエ。ムートがいなきゃ攻略は進まないからな。一番厄介な敵ガが出てきました。ムートの攻撃ペースが遅く感じるので、倒すのに苦労します。メイン端末と違って無課金だと苦労するものなんだな。時間をかけていいなら、無課金攻略は理屈上可能です。さああとはどんどんキャラを出していくだけです。結局伊達政宗未だ活躍してないな。まあそのうちね、これといった強みは、微妙だけど使いこなせばいいだけの話。目が泳いでるぜ。さあこれで曜日ダンジョン一つクリアです。アイテムドロップしたな。これで猫缶も回収です。続きましてスペシャルステージに挑戦です。統率力もまあこんなものでしょう。採点報酬は諦めて攻略するぜ。シャドウボクサーは強いので現段階での攻略はムートだのみ。しかも星1までが限界だったんだぜ。まあ機会はまだあります。今がダメでも、できるようになってから挑戦です。悠長にやっていけることでもないんだがな。強いわけではないので、手段は限られています。普通初めて2週間も経ってないのに、こんなことやりません。お宝を地道に集めてランクを確実に上げていく方が賢明です。育成するキャラを絞ったら、時間短縮は可能なんだよな。まあそれを今実証してるわけですが、このサブ端末での攻略は合理的ではありませんでした。無茶な挑戦をして失敗したり、この攻略もできるかどうかと尋ねられると、ちょっぴりリスキー。っていう軽い気持ちでやらないとできません。殺意のワンコはそれほど強くありませんが、シャドウボクサーは三段攻撃。射程で勝っていてもジェンヌさんを追い詰めます。1体ずつ倒してくのが賢明だな。どうしても安価な壁が欲しいところです。これは狂乱関係はアイテム使いまくって攻略だな。まあそれはしょうがありませんね。未来編も攻略を進めないと、ヴァルキリーとムートは強くできませんから。シャドウボクサーがこんなに怖く感じるなんて、やっぱり早く進めすぎてやしないか。それが醍醐味なんだよ。本当に弱い時に攻略を進める。それにはどれだけの熱量をかけたかが問われる。時間をかけすぎるとその熱は冷めて、実際の実力を測ることができないんだ。できれば基本キャラ第三形態が理想だけどな。代わりにほら、ジェンヌさん使うから、なんとか攻略できそうだな。お宝をもっと集めないとね。今回は星には取りこぼすことになります。星1ってか無印でこれだもんな。ムートの攻撃の遅さがまどろっこしい。本当に時間かかるよな。これでも上げられるだけ上げてるんだけど、やっぱり弱いのは隠せないね。でもあと少し、時間をかけましたがスコアは思ったより良かったです。報酬豪華じゃね。攻略できればいいと思ってたので、これは正直嬉しいです。では続いて未来編。猫缶も結構溜まりました。ゾンビ退治が結構効いてるよな。時間がかかるため倍速します。お金を貯めて強いキャラを出していきます。
強いと言っても知れてるけどな。プラスがついてるのは猫と美脚、ドラゴンだけです。それでも最高が3だったかな。始めたばかりなんてこんなもの、本気と時期を見計らって、挑戦すれば、違います。さあ今回の面倒なやつ、エリザベス56世の登場です。波動攻撃をしてくるので、とても厄介。波動に耐えられたのは、ドラゴンとメガトンファイター、狂乱のムートと壁ですね。頑丈すぎやしないか。ここからはなすすべなくやられるので、倍速します。今思えば、波動に耐えられるキャラはどんどん出していくべきでした。ここから殴り物にされるんだよな。さすがのジェンヌさんもこいつには勝てません。敗北の時です。今ピクシーズなので、ガチャ回してみます。その前に残り体力は、42%。まあ来るところに来てしまいましたよ。750まであと300個だったのにな。狙いはメラバーン。しかしよりによって確定ですか。1回ずつだと 3% ほどだな。じゃあせめてかぶりさえしなければ。早くも諦めてるのか。竹馬ですか。天使渦まだ攻略してないからいいじゃねえか。それに経験値の使用量も低い。まあかぶりさえしなければいいんですよ。でもレアならアーティストが欲しいです。あいつも化け物だからな。あれは強いからな。さあ次は何が出るでしょうか。できれば対エイリアン希望だな。まあ確かに対エイリアンキャラですが、第2形態までだと攻撃が遅いから、浮遊大陸まで出番はないな。これは引かずにエクキャラ買えばよかったかもしれません。サイキック使えるぜ。今は探査機の方が良かったと思います。これが巡り合わせじゃないか。ないならないで工夫するんだろ。自分で言っておいて耳が痛いです。さあものの見事にスカンピンになりました。いやあ女が稼いでくるぜ。まあランク上げに使わせていただきます。かぶらなかっただけマシってやつだな。今度の極猫か超猫まで集めないといけないね。では続いてガチャを引きます。猫感はないんだが、にゃんちけがありますので、報酬やらなんやらで貯めました。今なら何が出てきても大歓迎だな。優先順位は肝猫ですが、青玉はできればメイン端末で出てきてください。まあ強くはなるからいいじゃねえか。研究力とか働き猫が上がればいいんだけど、大脱走までに正宗のレベルも考えておかなきゃいけませんね。念のためにゃんこ法も強化しておいた方がいいかもな。微妙ですが使えます。まあ何が出ても、ニューヨーク攻略の手立ては考えました。言っておくがサイキックは使えないぜ。あれは文字通り浮遊大陸で使います。要は日本編第3章入り表島攻略と同じように、使えるキャラだけで編成します。エリザベスの波動に耐えられるキャラだな。ニャンコンボを使えば楽なのですが、操作性を考慮して省きます。当然その分時間はかかるよな。もともと現段階では無茶すぎなんですよ。育成を重ねて、お宝を集めて、それで挑戦が普通です。今回使えるキャラがプラス1増えるぜ。まあありがたいことですよね。猫クジラは使わないのか。コストが高すぎるんですよ。まあ詳細はガチャが終わってから発表します。本当に青玉ばかり出てきますね。強くなることには変わりないから問題はないだろう。サブ端末だから、今はキャラが出てほしいところでしたが、爆死でも勝てるところを見せますよ。ニューヨークにいる豚さん、あなたを倒して前に進むために、私は帰ってきたエリザベスが出るまで倍速します。壁が意外と頑丈で、数を調整すればなんとかなります。編成はご覧の通り、5枠です。当然全員レベル20でドラゴンだけプラスを振ってます。アイテムは貴重だから大事に取っておくわけだな。操作に色々難がありますが、これでも簡略化したので、いける。さあエリザベス、由緒正しいお家柄かもしれませんが、我が策略で強さの溝を埋めてくれます。波動キャラって本当に厄介だよな。
研究力が高ければ、もう少し楽に戦えるのですが、コツとしてはムートを早めに出して、次のムートがすぐに出せるように準備します。相手の攻撃頻度からして、そんなに持たないからな。おまけに頑丈なので、持久戦が求められます。波動に対抗できるキャラは皆無なので、体力の高いキャラ以外使えません。もううろ覚えなんだが、未来編ってこんなに難しいものだったのか。まあ可能な限り駆け足なのと、弱くてもこれぐらいはできるという証明がしたいんですよ。面倒な企画だな。明日はホワイトデーなので、茶番を考えないといけません。二本立てか。さあエリザベスはやりたい放題に暴れています。相手のデータが分かっていても、こちらは自分自身が分からない。できるのはあらかじめ準備した編成で、この難関を攻略することです。はっきり言ってランク上げが重要だな。経験値も貯めていくためにもレジェンドも少し進めましょうか。さあし泳ぐ女神よ。今のお前の力を見せるのです。随分不吉な言い回しだな。こちらはできうる限りの攻撃をして、この色が青い豚さんを倒さないと、前に進めません。過去あなたを無課金で攻略した時期がありました。今やってることはペースがかなり早めってだけで変わりはありません。ムート出さないのか。できればこの後の工場戦に活躍してもらいたいので、他のキャラで削れるところまで削ります。それとムートにはできれば2回攻撃してもらいたいです。感覚をどれだけ開けられるかが鍵だな。1発目。見事にヒット。あと1発撃つのに時間がかかりすぎるんだよな。吹っ飛ばされてる時間も有効に使わないといけませんが、攻撃ペースが速すぎてダメージを受け続けます。ファイターが結構活躍してるよな。攻撃力は低いんですが、テムートがやられた。厳しい状況になったな。これだったらジェンヌさんを2ページ目に入れておけばよかったよ。まずはエリザベスをどうにかしないとな。倒せばお金の心配は解消されます。さあ巻き返します。あとは消化なので倍速させていただきます。まあ無事乗り越えられてよかったよ。イエス、ウィケン。成し遂げました。お宝も無事ゲットだぜ。本日の成果は、結構頑張りました。ガチャ回したのは失敗だったかもな。まあランクも上げないといけないので、ご視聴いただきありがとうございました。また見てくださいね。明日は未来編1章クリアできるかな。やろうぜ。お宝を集めないと。